はい、僕はですね、今石川県金沢市にあるマッスルジム金沢店さんにお邪魔しています。今日はですね、ここで、僕のですね、セミナーがあるということでやってきました。はい、ということで入り口にこんな、チラシをですね、置いていただいてるんですけどもはい、スタッフの皆さんです。今日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。すごい筋肉お願いします。今1時でですね、1時半からセミナーが受付が始まるということで、まだ、店内にですね、誰もいない状態です。でジムの中はこんな感じで、めちゃめちゃ綺麗で、すごい広くてですね、なんかオスジムとは全然雰囲気が違うので、ここでセミナーやるのちょっと緊張するなって感じなんですけども、はい、ということでちょっと今マシンのね、下見をさせていただいてます。このマッスルジムさんですね、全部、ハンマーストレングスでマシンを統一されているそう で色も、ね、赤と黒でかっこよく決まってますよね。はい、あとですね、この有酸素スペースの前にモニターがあるんですけども、ここで僕の YouTube 動画をね、流して、くれています。なんかテレビ画面で見ると不思議な感じですけども、はい、ということで、もうすぐね、受付が始まりますので、この参加者の方が入ってきますから、そうね、僕も準備をして、はい、セミナーの方を頑張って、いきたいと思います。本日はここに、お集まりいただきまして、ありがとうございます。一応最初は、させられかけないトレーニングを少ししてくれることで、お話をさせていただきたいと思います。一つの場合ですと、大胸筋を鍛えるトレーニング、そして自重トレーニングの代表的な種目で、フルトレーニングですと、あとベンチプレスというね、ベンチトレーニングがありますけども、じゃあその2つは何が違うのかっていうと、大胸筋を鍛える種目っていう意味では全く一緒だと思うんですね。で、じゃあ違う点というのは、首の調節ができるかできないかというところかなと思います。例えば女性ですと、腕立て伏せができますできない、その場合ですと膝をついてやるとか、こういう台の上でやるとかってやると負荷を減らすことができるんですけど、そういう大雑把な調節ができなくて、その理由はだんだんと力がついてくると、切り返すときにいずれ息って止まっちゃうんですね。息を吐きながら上げるというのは、あくまでも軽い動作で行う場合に限って、力を思いっきり発揮するときって人間息が止まっちゃうので、逆に息を止めないと、強い力というのは発揮できるんですね。だからっていう感じで筋肉を、発達させるということを狙ってトレーニングするというのが努力の筋肉の一種なんですね。ただ、努力は筋肉を大きくすることが目的で、筋力は筋肉を落とさないようにするということが目的でトレーニングになるんですけども、基本的には筋肉を発達させる刺激を与えることによって両方を叶えることができます。人間は口から栄養を得ないと生きることができなくて、でその口から得た栄養の種類とか中身によってその体型が変わってくるので、だから体を変えていければ、その口から入れる食事の内容を変えてあげるとか、食事の量を変えてあげるという感じ で口から入れるものを変えると体型も変わっていくことになります。でそこからボディビルを始めて、そのトレーニングを教えてもらうんですね。まずは3食を4食にしようと言われて、その4食はとりあえず何でもいいから昼と夜の間に何か食べろっていうふうに言われたので、僕は最初菓子パンを食べにしました。なんで菓子パンだったかっていうのは、何でもいいって言われたし、コンビニでたまたま目についたのがダブルメロンっていうの目の得意のがついたが好きだったし、目についたって言われて、それを今から食べてトレーニングしてっていうふうに。マシンは必ず自分の体のサイズに合わせてその位置を調節してからやるということが大事だと思いますので、このマシンですと椅子の高さを合わせるということができます。あとは、この高さも一応変えれるみたいなので、どこの可動域でやるのかによってこれも調節していただくといいかなと思います。
ありがとうございました。ちょっと胸に効いてる感じしますか？はい。あの今僕が直したのは、押す時にね、ちょっとここの辺まで押してたので、ちょっと手前で止めたんですよ。はい、この状態を作って、ここに重りを持ってちょっと、はい、この状態でここに重りがかかってますので、ここからグーッと引いて、もう少し胸つけます。そうそう、その状態で少し上がってます。はい、でもうちょっと胸を持って、こんな感じで、ゆっくり持ってきて、でもう一回また胸をつけます。そうそう、そうそう。で、この背中で引き始めるようにして、どう気がする胸で押して
で、例えばプレスとかフライをギュッと握ってやると安定はするんですけども、こっちに意識が行きやすくなっちゃうので、こっちが効きにくくなっちゃうから、今度はプレスもフライも手のひらに乗っている状態で指で押さえるだけっていう状態で投げると、そのまま走るんです。後ろだったらこう縮めて引き出す。ハブがハブがありますか。ハという感じで無事にトレーニングセミナーが終わりました。すごいたくさんの方に集まっていただいて、僕自身もすごい楽しくセミナーをやらせてもらうことができました。ありがとうございました。ありがとうございました。ということで最後みんなで記念撮影をしたいと思います。はい、チーズ。